As you can see, the living, breathing ecosystem in Monster Hunter World features its own hierarchy of predators and prey. Hello everyone, and welcome to an early look at Monster Hunter World, coming to PlayStation 4 and Xbox One, early 2018, with PC to follow. Today we have a special look at gameplay for you, so let's jump right in. A monster that's been giving the research commission a lot of headaches has shown up again. We don't know exactly what the monster looks like, only that it sent dozens of hunters back in bad shape. So let's get right to it. Open up your map. This here is our current location. What we do know is that it marks its territory with a sticky mucus to keep trespassers out. I want you to head to this area and look for that mucus-like substance. Got it? Alrighty, partner. It's monster hunting time. Oh, one more thing. You're being timed. Good luck. In Monster Hunter World, you take on the role of a hunter in a lively ecosystem. A key part of hunting monsters is tracking down your prey, and to assist with that, every hunter is equipped with scout fly that track monsters scent from clues such as these footprints. The scout flies are responding to the monster's trail. Go get a closer look. Great! The scout flies have locked onto the scent of the monster. Be on the lookout for more tracks or traces. That's not our target. We gotta stay focused on what's important. This here is the Great Jagras, a monster that can swallow its prey whole, almost doubling its size. It is not our main target, however, but it's conveniently heading in the same direction that our scout flies have been leading us, so let's follow it and see what it does. This should work as slinger ammo. You can use it to hit things that are far away. Ah, turns out it went to regurgitate some of that meal to feed its young. Monster Hunter World introduces monsters that can see and smell and hear you, so engaging in stealth is a sure way of getting the upper hand. If you're clever, you can use the slinger to distract monsters. These small jagras are always on high alert, so a hunter is using sound to distract them so we can move on to continue tracking our main target. The scout flies have picked up the monster's trail. Follow the green light they leave behind. You can also track additional monsters, materials, and environmental utilities. We can see now the scout fly formation is way more dense, indicating we have a pretty good grasp of the monster's trail. If you follow the scout flies to your target, you'll locate it in no time. There! That's the quest target. Now you've just got to take it down. You're less likely to lose sight of a monster if you use the focus camera. The target today is a new monster for the series, called the Anjanath. We see that it is actually asleep right now, and a hunter could wake it and engage in combat here, but the cave is a tricky tight spot, so let's try and lure it into an open area. To accomplish this, the hunter is using a new tool called the slinger.
He's using the slinger to shoot red pits, which create noise and attract the monster's attention. Don't forget, you can guard too. The scout flies will hide once the fight breaks out. Don't forget that. Hey, these shrubs look like the perfect place to hide. You can use jump attacks to mount monsters. Monster Hunter World introduces new environmental hazards, allowing you to use the landscape to trap and mount your prey. Red Pit and Scatter Nut are just some of the ammo types available for your slinger, and each ammo type comes with a unique set of properties. You can use jump attacks to mount monsters. Monster is on the move. Use the scout flies as a guide as you go after it. You can also lure the monster to destroy parts of the environment that open up new paths. And in this case, we now see some flash flies that, when struck, will create a dizzying flash of light to stun the monster.
monster is enraged, it becomes more aggressive and will chase the hunter incessantly. You can actually use this to your advantage and lure it to another area of the map with more environmental traps. In this part of the map, we can see a rock formation hanging on by some vines. Using the slinger's versatility allows the hunter to paralyze the Anjanath and then cause the rocks to fall on the monster, causing massive damage. Every hunter is also equipped with a grappling hook, which can be used to quickly gain higher ground. You've mounted the monster. Now's your chance to topple it. And if you're mounting a monster and it knocks you off, you can use that grappling hook to get right back on the saddle. Body damage and scarring are your primary indicators of damage dealt on the monster. You can even sever off the tail of some species. Uh-oh, the great Jagras has appeared once again, and it looks like the Anjanath is not a fan of the competition. Large monsters get very territorial at times. Depending on their temperament, they will either fight or flee. This time, the Anjanath chooses to avoid the encounter with the great Jagras. Hunters can also don different types of mantles, each with their own inherent abilities. The Challenger mantle seen here is a great tool to attract the monster's attention and lure it to another strategic location.
As you can see, the living, breathing ecosystem in Monster Hunter World features its own hierarchy of predators and prey. Look, the monster's almost done for. Chances are it'll retreat to its nest to recuperate. Limping is one of the key tells of a monster approaching its last breath. As the Anjanath runs away to recover from the hunter's onslaught, the hunter can take this opportunity to return back to camp and formulate a new strategy. You can change your weapons and armor here. Make sure you're always prepped and ready for what comes next. For the final strike, our hunter has traded the great sword for a heavy bowgun. In Monster Hunter World, you craft weapons and armor from materials gathered from your fallen prey, serving a grisly reminder of past battles, whilst giving you attributes related to that monster. Here we can see the fearsome Anjanath armor. Since the hunter was already in combat with the Anjanath, finding it again is very easy thanks to the help from the Scoutfly, who have already locked to its scent. The heavy bowgun is a high-powered ranged weapon. It does a lot of damage and lets you use more powerful ammo. Dodge their attacks. You don't want to take hits like that head on. While the heavy bowgun lets you attack from a safe distance, its defensive options are much more limited than the greatsword. Since hiding spots are scarce in this area, our hunter will have to use the ghillie mantle to conceal himself for a moment. Okay, now's your chance. Hurry up before you... Well, that didn't work so well. With the effect of the ghillie mantle now gone, our only option is to run and create some distance. But thankfully, this map's verticality gives us a quick way out. Meaning you won't be able to move. Utilizing the roaming giant Vigor Wasp, the hunter is able to get the health recovery that he needs.
The rock-steady mantle allows our hunter to keep a steady hand whilst firing at the monster. With the ability to now shrug off ferocious attacks, it's time for the hunter to unleash some payback with a powerful Wyvern ammo. And there it is! Quest complete and a job well done. Alright, you completed the quest! Congrats! Now we can harvest precious materials from the monsters and use those to gear up for our next challenge. Monster Hunter World is coming to PlayStation 4 and Xbox One early 2018, with a PC version coming at a later date. Make sure to follow the Monster Hunter channel on YouTube, Facebook, Twitter, and Instagram to stay up to date with all things Monster Hunter World. Also, be sure to head down to Gamescom, where Monster Hunter World will be playable for the first time worldwide. はい、睇下先。我哋好似冇咗音樂喎，我哋整一整先。我哋睇住視覺感受先。睇住畫面先啦。係，これじゃあ、しばらくの間、僕たちの声で、大家聽住我哋把聲先啦。我哋今次嘅任務目標係一隻新嘅モンスターのクエストですと。 はい、我哋今次嘅任務目標係一隻新嘅モンスターと佢個名叫アンジェラス。で、アンジェラスというモンスターですね。当然このクエストで初めて狩猟に行きますので、どこにいるかまあわかんないんですけど、ここのフィールドにはそのアンジェラスの痕跡とかもいっぱいありますので、足跡とかですね。足跡とかね、粘液とか。咁首先啦，呢只モンスター咧，其實我哋係仲未狩獵過㗎。 但系咧，就喺呢一个地图嘅周围咧，都会揾到一啲佢嘅痕迹，例如脚印啊或者其他嘢咁样嘅。系，そういうのを集めてですね、シルベムシという緑色に光ってる虫いますね。あれがですね、まあプレイヤーのちょっとガイド的な役割の担うような虫でして、それにアンジェラフの匂いを嗅がせるとこですね、痕跡で。 咁我哋就尋找呢啲痕跡咧，第一見到畫面有啲綠色發光嘅蟲仔咧，叫做導蟲㗎。佢哋其實咧係一啲引導玩家去正確地方嘅一啲好似旅遊導遊咁樣嘅作用啦，就會大家去收集翻一啲痕跡嘅。これはね、アンジェラフじゃないんですけど、ドスジャグラスっていう、これも新モンスターです。こいつはですね、すごい肉食で食欲旺盛なので、先ほど見たようなモンスターを丸飲みしたりとかしちゃいます。 咁但系見到而家咧，就食飽飽嘅モンスター咧，就唔係我哋要揾嗰只嚟嘅。咁但係佢都係一款新嘅モンスター啦，就好為食會成隻其他モンスター吞落肚㗎。係，呢啲咧，その食べたですね、モンスターを、これ動物とかでもよくあると思います。親の鳥がですね、ひな鳥にですね、自分の食べたやつをですね、与えたりするっていうこともあります。そのような行動を見せます。 咁跟住大家就可以留意下佢做緊咩啦。咁其實都係自然界成日見到小朋友嚟嘅，咁都同大自然界好相似啦。咁佢就去狩獵咗啲嘢翻嚟，然後就餵自己小朋友食咯。係。で、そのですね、小さいやつらがですね、のボス的な役割なんですね。それにこう餌を与えてたりするシーンなんですけど。咁都係大家見到係好似一隻 boss 去餵自己啲細路啊，同埋下屬咁嘅關係嚟嘅。 はい、音が鳴りましたね。音鳴り始めましたので、よかったです。はい、跟住佢都發現開始聽到有聲啦。今話してくれてますね。あのようにですね、今回ガイドでも、クエスト中にいろいろ今こんなことをやったらいいよとか、こういう操作をやったらいいよっていうチュートリアル的なも入ってきます。
咁頭先大家都聽到有把女聲教你要做咩啦，咁其實今次喺任務裏面都會有呢啲咧引導嘅聲音可以去幫到大家嘅。でこれ今アンジャナフのですね、痕跡を集めたのですね。これでですね、シルベムシはですね、そのアンジャナフのところまでガイドをですね、案内してくれるようになりますので、こうなってくるともうシルベムシの方行く方行く方に向かっていけば目的のモンスターに出会います。係啦，咁大家都見到咧，你一直跟住啲導蟲喺度收集緊痕跡啦。咁到最後咧，佢就會帶到你去而家你哋見到啦，就 boss 嗰度啦。はい、こっちですね。で、ここ今までここでバトルをしてもいいんですが、ちょっとここ狭いので、もっと戦いやすいところに誘導しています。係啦，咁但係因為呢個地方比較狹窄咧，佢就想引佢去第二度，然後先至開始攻擊嘅。はい、でどんどん誘導するところですね。你見到佢就一直引咗佢跟過嚟啦，用嘅其實手心有個十字弓，佢就掟石，有啲聲引佢出嚟嘅。で誘導してて、ここがこれスライディング、ここがアクションができたりします。因為你見到呢啲開始就有啲動作啦，喺個斜面度。これが双剣です。ああいうですね。双剣嘅示範啦。あ、トクン、これ受けが良かったからもう一回やろう。ちょっと待ってください。要叫佢隔離嘅左德田先生做多啲、玩多啲俾大家睇啊。まずじゃあ紛らしてからやりましょう。このカエル、こいつも使えます。あれを刺激するとですね、麻痺ガスを出してモンスターを麻痺らせることができるんですね。系啦，大家头先见到呢只黄色嘅青蛙咧，其实你只要刺激佢，就会喷一啲麻痹嘅气体出嚟噶啦。咁你都可以利用下呢啲周围有嘅嘢咧，去攻击只魔物嘅。来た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 。でまたじゃあさっきのちょっと調子乗ってやりましょうか。ほら、これで又試下再上去再玩多次啦。違うやつになりますね。ヒットする場所によってヒット回数が変わってくる攻撃なので。これが限界かな。はい。じゃあここでちょっとね戦ってみたいと思います。残りましたんで、ちょっと別のところまで連れて行こうと思います。ああいう噂もされたりしますね。で、今この怒ってる状態になると、このモンスターはどこまでもプレイヤーを追っかけてくるっていう習性を持ったモンスターですので。それを使って追っかけさそうと思いますが、今多分ですね、あれオトモアイルに行ってますね、あいつね。あ、来ましたね。はい。其實呢只魔物咧，佢嬲嘅時候咧，就會一直跟住你噶啦。咁而家都係用緊呢個特性咧，去引佢其他地方嘅。ここですね。ちょっと小型のやつが寝てたりしますけど、この小型のモンスターもですね、大型のモンスター来たら怖がってる。うわ。係啦，大家見到有啲小型嘅魔物喺度啦，佢哋見到啲大魔物嚟都會好驚，會逃走噶。ここでノリを狙いたいと思います。嗱，咁你就見到我哋而家都努力咁向呢個方向咁逃亡緊啦。今はですね、スリンガーで落とした弾けくるみをさらに取りますよね。都一直咧會用翻十字弓去做一啲引導嘅動作噶。下に降りろ。おおおお。よし乗りましたね。これ乗り状態になるとですね、攻撃とですね耐える時間というのがあるんですけど、このようにモンスターも暴れて振り落とそうとします。で今木を破壊することによって、これ上のツタが伝えるようになって、それが罠になってるんですね。実は。系啦，咁你見到啦，你每次騎上去只魔物背脊咧，就會有攻擊同埋要捉實佢嘅時間嘅。咁同埋頭先有棵樹上面有啲跌落嚟嘅嘢咧，都係一啲陷阱嚟㗎。剝ぎ取らなくていいけどね。啊，見到佢好犀利啦，已經斬斷咗佢條尾啦。これ自分のデータじゃないんで、剥ぎ取っても全く意味はないんですけどね。其實咧，就算捉咗佢咧，都冇乜意義嘅，喺而家呢個遊戲裏面。
し、はい、これがですね先ほどアンジャナフが暴れて木にぶつかってそこにできた罠なんです。それにはめたって感じですね。咁頭先啲藤咧，其实都系引佢过去之后喺佢喐嘅时候就会缠住佢嘅啲陷阱嚟嘅。いい感じですね。これで攻撃をしてですね、こう立てます。嗱，咁你见到都好积极咁攻击紧嘅。さあ、ちょっと当分ですね、しっかり。ダメージを与えていきたいところですね。暫時而家嘅目標都係想盡量可以好好地咁做多啲傷害先嘅。そうなんです。もうね、やっぱり双剣はスピーディーで手数があってとてもスタイリッシュな武器になります。咁其實佢自己都覺得雙劍咧喺武器嚟講係比較有型，所以你見到佢動作都係非常之型仔噶。ちょっと次の武器に変えましょうかね。これちょっとまだお見せしたいので今からキャンプに戻って、まあ、でもチャンスが攻撃します。他们本来就想回去会武器，但见到好好机会想打多两下先的。はい、今からキャンプに戻って違う武器皆さんにお見せします。じゃあキャンプに戻りましょう。好啦，咁而家就真系翻去佢哋嘅阵营度啦。このようにですね、一度見つけたキャンプはですね、こういうファストトラベルって言ってマップを開いてこういうふうに移動でしたりすることもできます。今次咧，佢哋已经发现咗嘅一啲阵营咧，佢哋可以随时咁样翻嚟噶。で、ここでキャンプで武器を変えれますので、次はですね、スラッシュアックスです。あ、ごめん、総中古。はい、これも実機でお見せするのは初めてですのでしっかり皆さん見ていただけたらと。跟住咧，佢而家就換咗支粗蟲棍咧，去示範俾大家，都係第一次用呢款武器咧嚟示範 gameplay 噶。はい、しかもオートマイルの装備も変えれます。じゃあ、またこのシルベムシのガイドに従って、さっきのアンジャナフの元まで行ってみましょう。系啦，咁大家都留意到，其實佢嘅同伴只貓咧都換咗武器嘅。咁而家咧就會跟住啲盜蟲去翻頭先只魔物嘅地方度揾佢啦。はい。The insect. Wow. Let's control insects. 壊れましたね。あんな壊れたりとかして出てきてですね。そうするとこういう光ってるミスキルがあって使ったりとかもできますんで。咁你見到佢而家咧都好利用呢個地形嘅，例如有啲化妝嘅嘢咧，可以令到佢暫時睇唔到嘢咁樣嘅。これは狩猟笛という武器はですね、猟銃と呼ばれる虫をですね、モンスターに飛ばしてそのエキスを持って帰らせて自分をどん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 パワーアップしていくというんですね。咁所謂粗蟲棍咧，棍如其名啦，都係操縱附近一啲蟲咧去幫你手攻擊嘅。武器もお見せしたいんですけど、ちょうどよくまたアンジェラが怒りましたんで、また別次のところまで連れて行こうと思います。咁佢其實本身咧想即刻咧 show 另外一個武器俾大家睇嘅，但係因為而家個 boss 咧佢就嬲緊啦，所以就要帶佢去另外一個地方搞掂咗佢先。間違えた。間違えた。ちょっと道を間違えましたね。有啲迷路喎。ちょっとね、徳田もね、初香港で緊張してるんですけど。他覺得他拍檔咧，阿德田先生咧，因為第一次嚟香港有少少緊張啊。行きましょうか。お、ここですね。上にですね、使えそうなまたツタに絡まったような岩があります。あれも使いましょう。係啦，咁大家見到上面吊住啲石頭喺度，都係可以利用嘅，就睇下點用啦，而家。さあ頑張れるか。究竟做唔做得到咧？まずはマヒラ先生。これはですね、今回マヒはですね、マヒ投げナイフというかああいうスリンガーのところに入れて打つことができるようになってますね。打死咗上面吊住呢堆嘢啦，就可以用你手上面嗰把十字弓咧，再打落嚟砸死只怪物噶。じゃあ少し。小中棍の華麗な技を。はい。咁就再示範少少粗銅棍嘅操作俾大家睇啦。このようにですね、小中棍というのはですね、自分でこうジャンプができるんですけど、そこがですね、またアクションが今回また増えてたりとかしますので、
ああいうふうにして結構ピョンピョン飛んだりするんですね。危ない。粗重棍呢本身已可以令到大家可以自己跳躍啦，而佢今次咧嘅新動作亦都令到佢睇落去係更加精彩噶。お、何か選ぼうとしてます。ですね、ダメージ受けたのでお供に回復してもらおうと思います。係，咁佢而家就打算依家要做呢個回復嘅動作噶。今見えました？あのお供にね、あの回復する虫を使う指示を出してですね、指笛を吹いたんですけれども、そしたらお供が、虫を出してくれてプレイヤーを回復させてくれました。OK， 咁就可以利用呢個蟲啦，因為可以叫佢個同伴嗰只貓咧，去放啲蟲出嚟，咁然之後就可以利用呢啲蟲咧進行一個回復噶啦。こいつはなぜか来てしまいましたが、これはちょっと予想外。今肉を置いてからですね、多分。其實我哋而家暫時咧係去一個佢哋冇諗過會嚟嘅地方噶。うわ、またこいつらがやり合います。これこうなるとこいつらが出会ってしまいました。大家見到咧，佢遇到另一隻魔物，然後佢哋喺度打鬥緊啊！このようにですね、モンスター同士も出会ってしまうとこういうね、あのモンスター同士のこうやり合いっていうのが起こります。これもね、力関係がアンジャナフの方が強いので、ああいうアンジャナフに攻撃されたりしますね。咁大家睇到咧，其實今次魔物撞到魔物嘅時候咧，都會有啲打鬥出現噶。咁頭先呢個情況就因為 Angela 係比較勁嘅，所以就變咗佢佔上風啦。ボスジャグラスは食いしん坊なんで、さっき生肉を置いておびき寄せた結果、あの組み技が発生しましたね。咁而家咧就著上咗呢個識得發光嘅袍啦，咁就可以繼續引個魔物過嚟嘅。なんかカラフルなスーツ着てますね。はい、これ挑発の装衣という特殊なスキルを発動する特殊装具になります。で、このキラキラした音と光で怒らせてモンスターを連れていくことができるようになります。呢個識得發光嘅袍咧係一個特殊裝備嚟嘅，咁佢通過發光啦就會激嬲個 boss 啦，然之後引佢去追你噶。同埋大家應該留意到咧，佢仲會有少少聲發出嚟咧，會繼續去引呢只 boss 噶。はい。ではですね、皆様の大好きなモンスターのところまで、おっと、大好きなモンスターのところまで行きたいと思います。咁佢而家咧就想帶大家去一隻大家都好中意嘅魔物嘅地方度啊！ここですね。ここでですね、実はここですね、あるモンスターのですね、まあ縄張りみたいなところになってまして、ここでですね、このアンチャナフとちょっとですね、アクションをしているとですね、そのモンスターが来るかもしれません。系啦，咁其實佢哋而家就喺另一隻魔物嘅地盤度啦。咁可能呢只 Angela 喺度再做多啲動作嘅話，就會引咗佢嚟噶啦。呢個地盤好熟口面喎，咩嘅巢穴嚟嘅咧？呢一個係。これはですね、そのうち多分飛んでくると思いますよ。佢話咧，佢好快就會飛過嚟，大家一定好快就知噶啦。Oh, nice. Oh, nice. 大家都見到佢好厲害嘅攻擊啊！係。Come on. Ah. もうすごいことになってるでしょ、操縦棍。大家咪覺得操縦棍都可以發揮得好厲害咧？やっぱ操縦棍、ジャンプとかが特徴なんですけど、すごくそこが軽快にさらになって、いろんなものがつながるようになりましたね。咁其實操縦棍都好着重你跳躍嘅動作啦，你唔同嘅跳躍動作可以帶嚟好多唔同嘅變化噶。よし。えい。で、操縦していくと。来ないかな。佢發現咦，點解呢度嘅主人好似仲未嚟咧？そろそろ来ると思うよ。好似遲咗少少喎。来ないかな。これね、来ない。あのね、このフィールド上でモンスターがですね、本当にいろんな AI でいろんな思想で動いてますので、なかなか来てほしい時に来てくれない時もあるんですけど。其實咧，因為我見每一隻唔同嘅魔物都死咗啦。今度はこのアンジャナフと
レースと の, このバトルが始まってしまいます。大家現在又見到魔物对魔物的大战开始发生了。这只是 Monster Hunter 最出名的红火龙，我认得应该没错的了。そうです。これ有名なディオレウスですね。これでですね、弱りましたね。で、これアンジャラス巣に帰ろうとしてます。巣に帰って休もうとしてます。系啦，咁你見到啦，咪就 Angus 俾佢打到好傷啊，咁佢都想即刻翻去自己嘅地方度休息下嘅。なのでここでまた武器を一回変えましょう。咁我哋都趁呢個機會想換一換武器噶。今回豪華に行きますよ。スラッシュアックス。我哋今次會換一把斬斧出嚟俾大家欣賞下噶。即係可以屬性解放嗰個喎，爆下喎。これもですね、実機では見せたことないので、皆さん実機で初めてお見せしますんでね。系啦，斬斧咧都系我哋第一次咧喺呢度示范俾大家睇嘅一款武器嚟噶，大家要睇真啲啦。毒蛇輕果，咁我睇下同之前有冇分別啦，動作。系，まあとりあえず武器を変えましょうか。总之第一件事我哋翻去先。ご存知の方もいるかもわからないですけど、スラッシュアックスというのはですね、剣モードと斧モードっていうのがあって、そこを変形させながらアクションしていくっていうのが特徴な武器でもあります。其实大家可能都知道啦，斩斧呢款武器咧就系可以同时做到斩同埋斧头嘅劈嘅动作，咁可以两边切换，都一款比较有特征嘅武器嚟嘅。でさらにですね、属性解放斬りというですね、すごく攻撃力の高いというか、必殺技みたいなのもありますので、そこちょっと気持ちよくてかっこいいので、そこもちょっとお見せします。系啦，同埋相信大家都知道佢仲可以属性解放，就非常之有型同埋好劲噶。咁相信大家都可以留意一下嘅。オトマイルもね、こういうふうにね、装備変えたりできます。咁同埋你见到而家啦，你嘅同伴都可以换下武器噶。じゃあ行きましょう。好啦，咁就再次出发啦。これも先ほど同じようにですね、シルベムシの行くガイドをしてもらうところに行けば。アンジャナフがいますので、先ほど言った通りにですね、アンジャナフ弱ってましたので、おそらく巣で寝てると思います。系啦，咁而家都系同头先一样啦，跟住稻虫去揾翻你嘅目标嘅位置啦。咁头先都提过咧，因为佢而家好攰啊，相信佢都系喺自己嘅巢穴度瞓紧觉噶啦。よし、落ち着きますよ。ほら、やっぱりですね、フィールドがですね、このようにロードなく全部つながってるんですが、そうなると迷いやすいという欠点もありますので、このシルベムシを頼りにして、いろんなところ目的地まで向かってください。其实咧就因为今次啦，我哋个狩猎场咧系咁样冇 loading 呢样嘢啦，咁亦都令到佢觉得大家系比较容易荡失路噶，所以先加咗稻虫呢样嘢落去。お、見てください、これ新しい技。大家見到呢啲新嘅技巧就出嚟啦。ちょっと失敗しましたけど。雖然佢有啲失敗咗。こういう時は不動の装備という特殊装具をつけました。これによってモンスターの攻撃にひるまずに。係，佢都要嗰個特殊裝備啦。咁用咗呢個裝備嘅時候咧，個 boss 就會驚嘅。あ、倒れた時に。せー。はい、こういうね、こういう技も決めてます。これですね、だいぶ弱ってきてるので、今日はあ、ちょっとややこしいの。長く来た来た。長く来た長く来た。本当はここでおしまいっていうことも考えたんですけど、せっかく皆さんにこの辺集まっていただいたんで、もう一武器見せようと思いますが、皆さん見たい武器を教えてください。その武器見せます。大家都發現咧，只魔物其實都就嚟唔得噶啦，但係佢咧難得有機會想俾大家睇多款武器，大家想睇乜嘢啊？大家想睇咩武器啊？大劍舉手，冇，冷士舉手，咩啊？弓箭、狩獵笛，唔係啊？重弩定輕弩啊？輕弩喎。Light bow。Light bow 噶？Light bow。OK。ライトボガンね。OK、俾掌声好嘛。示范俾你睇下呢个轻弩啊吓。ライトボガン今回いいっすよ、かっこいいっすよ。佢话
今次咧，兴佬嘅动作都会好有型噶。咁我哋睇下啦。ちょっと待ってくださいね。Timing is everything. 以我所知咧，每一集咧，呢一個輕佬同重佬咧，都越嚟越犀利，變一支機關槍嘅有陣時，我覺得佢唔係已經唔係佬嚟噶啦。While using the ghillie mantle, you'll be hidden from a monster's sight. A heavy woman, ね。そうですね、まあ、今回もかなり派手になってますし、ただですね、今まで通りですね、いろんな弾を駆使してもらわないといけないというところは変わってないので、ちょっとね、やっぱり見せるために結構派手なとこばっかりを見せる部分もあるんですけど、しっかり自分で頭で考えてもらって対応してもらわないといけないっていうところは変わってませんので、それがモンスターハンターのアクションになってます。佢話係今次咧，你都會發現咧，嗰兩把唔同款嘅弓咧都係好犀利嘅，但係都同以往一樣啦，大家彈藥方面都要考慮到啦，所以要好使用你哋嘅腦袋咧，去考慮翻點樣先可以最好咁運用佢嘅。好啦，咁啊揀咗呢個輕腦啦。なんか可愛い装備になりましたけど。喺度話係會好似好慘咁樣咧。はい、じゃあ、ご要望いただきました、ライトボーガン。好啦，而家就孭住呢把輕弩出去，再去揾翻佢哋嗰只 boss 啦。でも皆さんよくご存知です。確かにね、ヘビーボーガンは今までよく見せてたんですよ。でもライトボーガンってほとんどこういう実機で見せてないので、初めて見せますかね、ライトも。大家好識揀啊，因為 heavy bow 其實佢哋好多示範都有用過，但係 light bow 今次都係第一次俾大家睇到咋。まあ、でもあんまり見せすぎたら怒られるんですけどね。でもまあいいです。但係佢話佢 show 太多，可能之後會俾人鬧咧，所以佢都要小心啲去保留翻少少嘢，遲啲再用再俾大家睇嘅。好，きました。はい。The light bow gun is a lightweight range weapon. It's great for quick attacks. 鉄榴弾というですね。まあ、機雷みたいなものですね。これをあらかじめ仕込んでおくと。信号的示范。ごめん、倒しちゃった。佢都系对唔住，唔好意思，一时重手咗，佢死咗添。あれ、また今度見せますね。まああんな感じでね。唯有做样俾多两下，大家睇下啦。俾多你睇啦。あれね。ちょっとじゃあモンスターいないですけど、ちょっと見せますね。雖然冇 monster， 但係都盡量俾大家睇下啦。完咗啦！俾一次掌聲，犀利啲嘅掌聲好嘛？咁啊，都示範咗好多種武器啊，犀利啊！係，というわけで、クリアさんとはです。じゃあちょっとね、説明してくれますので見てもらいましょう。調査団も手を焼いていた大型モンスターがついに姿を現しました。今回のターゲットは正体不明かつ危険な相手で、傷を負ったハンターが次々と帰還しています。早速地図を確認してみましょう。私たちの現在位置がこちら。機関車によると、このモンスターは縄張りを主張し、あちこちに粘液を吹きつけていたとのこと。まずはこちらの場所を目指し、粘液の痕跡を見つけましょう。では目的のモンスターを探し出し、制限時間以内に狩猟してください。はい、というわけですね、今説明してくれた人物いると思うんですけど、これ実はですね、受付嬢です、今回ので。今までの受付嬢ですね、とかですね、拠点とかにいたと思うんですけど、今回このようにですね、クエストに行った時もですね、あのようなキャンプに近くにとかにですね、一緒に来たりとかしてくれます。はい、そうですね、はい、そこでクエストを受けたりとかも実はできるんですけども、はいはい、まあ、そういった流れもまたちょっとおいおいね、出していけたらと思います。はい、はい、シルベムシが痕跡に反応していますね。シルベムシ調べてみましょう。シルベムシっていう言葉が出てきました。はい、こちらですね、シルベムシが痕跡の特徴を覚えました。この調子でどんどん痕跡を探しましょう。はい、はい、あ、ちょっとターゲット以外のモンスターです。無理な狩りは禁物ですよ。見てください。ここは、はい、こういったモンスターもこれターゲットじゃないモンスターですね。はい、ですね、これターゲットじゃないモンスターですけど、なんですけど、こいつね、結構面白い生態持ってまして、すごく食いしん坊なって言ったらいいですか、まあ、モンスターでして、はい、今アプトノスを捕食しちゃいましたね。はい、そして捕食してですね、こいつはですね、実はですね、あるモンスターたちの、ちょっとボス的な存在なんですね。そうですね、はい、はい、
ドスジャグラス。ドスジャグラス、はい、ね、皆さん、ね、ご存知だったらドスってついたら大体、ね、モンスターハンターの中ではそういう役割のモンスターなんですけど、ということはボス的な役割ということは、まあ、その何ですかね、そう、ね、群れのね、群れの、はい、じゃあ他のモンスターの群れのボス的なということは、今食べたですね、はい、アプトロノスをちょっと溶かして、ね、咀嚼して、はい、吐き出して、でその、群れのボスなので他の小型モンスターたちに与えてるというシーンです。ちょっとモンスターに、ね、見つかりたくないので、はいはい、で今回ですね、このようにですねエリアがすべてつながっておりますので、もちろんちょっとですね、まあ、例えば逃げ場であったりとか切り抜く場所シルベムシが痕跡を追い始めましたっていうところがですね、緑色の光の帯についていきましょう。どのようになっているかといいますと、先ほどの草むらのところに隠れてましたね。あるいは隠れるという行動ができますので、そう隠れてる間というのはモンスターもなかなかプレイヤーを見つけてこないです。はい、そしてシルベムシっていうあの緑の光ってるやついるんですけど、この虫がですねシルベムシといいまして、いわゆるこのプレイヤーのガイド的な存在になっています。シルベムシがターゲットについてきます。このようにですね、今モンスターの痕跡をモンスターと遭遇できる見つけてくださいっていう初め言われたと思うんですけど、じゃあその痕跡どこにあるんだろうなると思います。その痕跡をですね、場所とかをこのシルベムシは導いてくれます。はい、でそういうのを集めてて、シルベムシにモンスターの痕跡をの匂いを与えるとですね、このようにターゲットのモンスターまで連れて行ってガイドしてくれます。録音カメラを使えばモンスターを見失わずに済みますよ。これ隠れてます。で今ですね、このままアクション入ってもいいんですけど、ここ狭いんでちょっとあるところまでおびき寄せます。これ後で説明しますが、スリンガーを使って音を立てて、その音にこのモンスターアンジャナって言うんですけど反応してます。それでおびき寄せているところですね。でここまでおびき寄せたので、ちょっとエリア移動できますかね。はい、気づかせてちょっとそうですね、アクションしやすい場所まで連れて誘導したいと思います。はい、したいですね。あれ肉を来ました。肉はね後々効いてくる可能性があります。可能性がああ、こっち。こいつらが食べたらダメなんです。そうですね、はい、攻撃力の高い近接武器です。隙は大きいですが、その分威力は絶大ですよ。ね、このようにですね、受付嬢がいろいろ説明してくれます。僕の方でももちろん今説明してますが、このように受付嬢がちゃんと説明してくれますので、まあ、弾きくるみであのようにひるみを狙ったりとか、そういったものもスリンガーでうまくサポートしながら、まあ、自分の体勢を整えていくっていうようなこともできます。じゃあここはですね、このフィールドでですね、ちょっとですね高低差とかも使ってみたいですね。もうちょっとジャンプ攻撃をうまく上げると大型モンスターに乗ることができますよ。さっき肉を置いたので来ましたね。来ましたね。あの肉に誘われてですね、さっき出てきたモンスターがですね来ちゃいましたが、今度はこのドスジャグラスとアンジャナフとの今度はですねやり合いになっちゃいます。この場合はですね、こういった感じで大型のモンスターとかをこう誘導し合って、まあこうやって鉢合わせさせることで、まあモンスター同士のこう隙を作ったりとか、大きなダメージを与えたりとか、まあそういったこともすごく狙える、作りになってます。もちろんあれ今はプレイヤー見てましたけど、攻撃とかすることも可能ですので、ちょっとですね今回はね生態とか見ていただきたい。危ない危ない危ない、これは危ないですね。徳田君、これは本番ですよ。危ないですね。はい、全国流れてますよ。本番ですよ、頑張って。すごいですね、そのモンスターたちらがですね、先ほど言った通りに肉を置いてたらお腹が減ってたら来たりとかですね、いろんな状態でいろんな行動をするので、おっとたまにですね本当に予期せぬことも起こっちゃいます。はい、ちょっと体勢立て直したいですね。まあ、今回はいろんなものがこうエリアもシームレスなので、まあ、今までみたいにこう回復するっていうこともちょっと移動しながらさせて、まあ、機会を伺うような、感じで、まあ、アクションを止めずに、まあ、いろんなことができるような作りになっています。あれ したいね、徳田君。ちょっと待ちましょうか。頑張りましょう。さあ、始めますかね。あ、ここはチャンス。ああ、方向ね。はい、あ、移動しましたね。これマップのですね、あ、左サイドマップ出てると思います。こちら周りが今白い状態ですね。こちらはモンスターに発見されてない状況です。でされてない状況では
シルベムシが出ているんですけど、モンスターにもし発見されたらですね、あのマップの周りが赤くなります。それ発見されている状態なので、そうなるとシルベムシはですね、モンスターに怖がって、自分の、瓶のところに隠れてしまいますので、ガイドしてくれなくなります。でまたガイドしてもらいたいときは、その、モンスターの発見状態というのを解いてもらうと、またガイドしてくれます。これ、今までにもありましたノリアクションになりますが、これちょっと見てください。今、ですね、今回モンスターはですね、ノリ状態の時に嫌がっていろんなところに体をぶつけてハンターを落とそうとします。それをですね、うまくですね、今頭のところとか背中のところとか尻尾のところとかを乗りながらも移動しながら、それを避けていったりとかしているところで、で、ある一定条件を満たすと、こういうふうにちょっと大技ですね、出せまして、これでダウンが取れます。はい、先ほど何気にあのツタの罠とかも使ってたと思うんですけど、まあ、ああいうちょっと、木を倒すことでツタ罠が発動して、まあ、それで足を絡められて、まあ、好きになったりとか、まあ、そういった場所もあるので、そういう場所にこううまく誘導していったりっていうのが今回の、まあ、地形を生かした遊びの方になってます。怒りましたね。で、今ですね、このアンジャナフというモンスターは怒り状態になってます。怒ってます。で、怒った時のこのアンジャナフの特徴が何かっていうと、どこまでもハンターを追っかけてくるっていう習性を持ってるんですね、うん、で、今度はそのハンター徳田は、ハンター徳田って言ったんですか、徳田は、はい、あのその習性を生かしてどこまでも今追っかけてくる、こいつ、あの怒ってる状態なんで、その習性を生かしてまたちょっと有利な場所まで誘導していって、そこでまたアクションを しようと思ってる、はい、ところですね、これ、はい、こういう壁であっても、はい、モンスターもハンターも登ってきますので、はい、あのこの先とかもある細いところとかもね、はい、追っかけてくると結構ね怖いですよ。ほらほら、かなりしつこく追いかけてきますよね。ある一定の場所まで行きたい。これ先ほど説明した通り、左下のマップ見てください。赤いリングになっていると思うんですよ。これあのモンスターに発見されている状態です、うん、でマップですけど、あれを少しでかくしたりとかもできます。このようにですね、ちょっと広めに見たりとかね、はい、でもちろんマップ全体を開けることもできますので、それは後ほど見せます。こういうあのロープアクションを使ってショートカットしたりとか、まあ、先ほどのあのサビ虫っていうんですけど、まあ、それがあるとああいうフックをかけたりすることもできます。来てますね。はい。来ますね。もうちょっと先に連れて行きたい。さあ、古代樹のだんだん上の方に。そうですね。どんどん。おおおお。これかなりあの古代樹の方の上の方にまで上がってきてる。あの最初のエリアから見えてた古代樹にそのまま今来た来た来た、チームレスで上がってきてる感じですね。お、もうすぐあの上にたどり着くんですが。はい。たどり着くんですが、何が起こるかと言いますと。ここまでして連れてきたかったのは、おっと来ましたね。レウスですね。モンスターハンター代表的なモンスター、はい、となると今度はこのレウスとアンジャナフとのこのやり合いが始まってしまいます、当然ですね、レウスこの自分の縄張りに入ってきたアンジャナフに対しては容赦なく攻撃もします、はい、まあ、力関係がねこういう感じで見えてくるのがやっぱこのモンスターハンターの面白いところだと思います。おー、ナイス。さあ、どこレウスやります。ちょっとやってみましょうか。ちょっとちょっとうまくやってみましょうか。ここまでちょっとうまくきたんで、レウスやってみたい感じですか。はい、ただですね、ちょっとレウスはそれでもどうですか。なかなか手に余りますか。じゃあですね、どうでしょう。大丈夫。いける。唐突にですね、一人、はい、あの呼んでるんですね。あの、まあ、モンスターハンターワールドのですね。メインプログラマーの深澤君、はい、ちょっと出てきてもらえますか。ちょっとこのまま一人でやるのはなかなか無謀なので、はい、ちょっと、助けを呼びたいと思います。今、ね、徳田は今一人でプレイしてきました。でもこのクエストにレウスが出てきてちょっとやばいかもわからないという状況になりましたね。ちょっとこれは僕たちも行きますかということで、はい、行きましょう。実はですね、今回ですね、途中参加できます。なのでここからマルチに切り替えます、はい、よいしょ。起こした。ちょっと待ってくださいね。まだね、今準備中。これもうね、もうあのマルチになってます。途中参加で僕たちも入ってきてます。ただちょっとですね、流しますよ。キャンプで
流しましたよ、ごめんね、あのその辺は自分で解説してね今ね、これプレイするから、はい、ですね、この、レオスの巣にはですね、水が溜まっていまして、そのせき止められた、岩をですね、今僕が爆弾で壊して、レオスを、滝の下に落としました、はい、でここで大ダメージプラス、隙が大きな隙が取れますのでチャンスになってます、はい、あの僕ランスしか使えないんでランスいっていいですか、はい、僕はハンマーで今夢の深澤くんが、はい、駆けつけてくれてますね、はい、これもじゃ あの出してもらって大丈夫です、はい、僕ちょっと合流します。これちなみにですね、あのランスとハンマーはあの何気に初公開です何気に初公開、はい、何気にこのままもう僕今レウス乗ってますね。お、いった、レウス乗ってる、ちょっと加勢してた、はい、徳田が今何使ってるんだろうね。今体験ですね。体験。体験ね。でしょ。深澤くんが弓。弓。乗ったまま移動してます。ちょっと僕の画面見てもらえますか。はい。これ今ほらシルベメスの方向に行けば良くなってます。状況です。そういう状況ですね。そうですね。みんなと合流もこういう感じで素早くできますね。はい、レース落ちてますよ。ハンマーは打撃力の高い近接武器です。頭を殴るとめまいを起こすことができます。まだ乗ってもらった。さあレウスみんなでいけるかな。お、じゃあちょっとですね、ここでみんなでちょっとレウスとやり合うの。おお、乗ってるな。上空で手出しができない。もうすぐ落ちますよ。はい、こっちかな。おお、またこっちか。暴れるな。落ちました。落ちた。昼からスタートしたらだんだん夕方になってきてると思います。フェイト中も時間変化しています。あ、しかもですね、ちょっと待ってくださいね。これね、やばい、僕ちょっと体力減ってるんですけど回復しますね。あ、しますか。こういう風に歩きながら回復できます。ほんでやばいと思ったらこういうねキャンセルしたりとかもできますんでね。やばかった、危なかった、危なかった、お危ねよいしょ。お肉もこうやって歩きながらも食べれます。これはどうするんですか。これずっとレースでいいんですか。もうちょっと戦いましょうか、はい、ジャンプ攻撃をうまく当てると大型モンスターに乗ることができますよ。レウスいけるんですか。レウス移動したかなこれちょっと無理かもしれませんねこれね、ちょっかい出したものの強いですね、うん、ちょっとアンジャナフの方にまた変わりましょうか。ちょっとダンジャナフを討伐まで変えたい時は生態マップでは現在の位置や相手先、モンスターなどを確認することができます。どこに行けばいいかなこれは。とキャンプ一番近いアンジャナフに近いキャンプにファストトラベルしてください。じゃあどこかな。今だと7番。7が近いかな。近いかな。ここでは装備変えますね。ちょっとやばいですこれ時間が。しっかり準備していきましょう。ちょっと巻きでやらないとまずいですね。間に合わない感じかなこれは。僕これタチに変えますね。辻本さんと僕でこれはやばいけるのかしら。特大に早く先に行ってもらって構わないですよちなみにこれオトマイルもあしっかりいますんで、よいしょ、まあ、今回はマルチプレイなんでですね出てませんけれども、ちょっと待ってくださいね。今のところ生態マップからキャンプを選択することでまたかなり移動してますんで、7、8の間のキャンプにファストトラベルした方がいいと思いますよ。しました、いますさ さあちょっとちょっとスタミナが減ってきた、さあさあこれでみんなで合流しないといけないですね。
こうやって、シルベムシが、離れていても、目的のところまでガイドしてくれますんで、これだけ、まあ、複雑な地形でも迷わずですね、たどり着くことができますね。寝てる寝てる寝てます見つけちゃいました。どうしたらいいですか。爆弾使いましょうか爆弾使いますか。はい、徳田リーダーお願いします。あ、僕今やっとたどり着くところです、はい、ちょっと僕も待って、俺も爆弾置いていいですかOK、はい、じゃあお願いします。まあ、この辺もかなりあのモンハンらしい展開ですね、はい、じゃあ行きますよ、バックしますよ。置いてないけどいいなんか言ってますけど、はい、してください。ちょっと、はいはい、これでいい、これで大丈夫、はい、あ、もう一個、はい、お願いします。行きますよ、はい、はい、よっしゃ、1個さ割れてないのがある。あ、1個割れてないの。おおおい、危ねえさあ、こっからどうますかね。この子移動するかな。移動しますね。移動する。オッケー。このね、移動した先にもですね、ちょっと使えるものがあったりとかします。よいしょ、来た来た来た、俺の得意なとこ来たぞこれ。このエリアにはこう刺激を与えると麻痺するガスを出すカエルというのが生息してますんで、はい、皆さんその近く、おーっとハンマー、それをちょっと、すごい技出ましたね。ハンマー見せましょうか。こっち使いましょうか。しましたよ。あーっと、あ、出て行っていった。当たった、ましたよ。ハマ見せ所。おお。見せ所。おお、完成が良かったですね。良かったですね。もう僕の役目終わりましたから。辻本さんもこれだけが言いたかった。もう一回やりますかこれ。おい。行きますよ。もう一回やりますか。おお、乗った。おお、乗ってる。またガスが、またガス出ていってます、ね、おい、もう攻めていかないとあれだよね。そうですね、時間がかなりタイトですよ、ね、あれ、あ、なんか売ってるね。あ、これ鉄鋼榴弾ですかね。おお、大暴れ。おっしゃ、うまくゲームを取りましたね。この攻撃を逃さずに見せ場作りましたね。もう満足してるな。満足してますね、かなりね。かなり満足してるし、あとは倒したいね。濡れた表現は失敗しましたけどね。こういうあの濡れた表現とかも結構ね、ちょっとこう技術が上がったことでできるようになったんで。あ、すまん。モンスター怒ってるんで、この上のエリアまでまた連れて行きましょうか。行きますか。はいよ。じゃあちょっと上はい、上行くぞ。僕についてきてください。はい、行こう行こう。上ですよ。麻痺ね、ほら。いや、ね、麻痺やめてください。麻痺やめてください。上、誰何してんのまたやるよ。誰プレイヤーもかかるんで ね、これ気をつけてください。これあのチャレくれちゃうからやばいやばい。終わんばいよ。なんか嫌な予感しない。はい、上がり上行きます。はいはい、はい、行きますよ。さあちょっとこれ本気で選んだらまずいね。そうですよ、はい、こっちまで行きますよ。ちょっとまずいね。よいしょ。お、ジャグラスもいるな。こっち来るかな。あるじゃない。お、来ましたね。来てる。アンダーもね、壊しながらどんどん進んでいってますね。ね、怒り狂ってますね、あいつね。ここ弾けくるみもありますし、下の罠もありますんで、うまく狙っていきましょう。おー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 おお、来た。おお、ナイス。間に合った。機関榴弾ですね。やばいぞ。おー、ブーン。やばいぞ。おお、取った。やばいぞ。スタンドマナーがありますよ。使って。痛いな。モンスターの大きな攻撃。オッケー。来た来た来た。はい。俺たちの新技です。僕もぶっ飛びましたけど。えまだ、あ、弱ってる。あ、弱ってる。弱ってる。チャンスかも。消えるかもしれません。爆弾何個ある。もう僕はないです。これ1個。おそらく巣に帰って休むつもりです。じゃあこれをまた、まあ、こういうね、いろんなものをね利用しながら、このマルチでこの楽しい、あの今までのね、やっぱりモンスターハンターの楽しみっていうのはしっかり、はい、あのできるようになってますんでね、はい。
さ、ちょっと意外とね結構ねあれなんですね。これいつもの感じで弱ってきたらちゃんと寝床に行きます。行きますね。爆弾1個だけある。爆弾行こうか。これお願いしますよ。癒しの遠投誰かありがとう頼む。あんまりもう時間ないぞこれ ですね。これ本気で時間ないぞこれは本番ですからね。よっ、おどっちだ。これやばいぞ、これやばいぞ。よいしょ。うわ結構これやばいぞ。結構これあのこのねお見せするようにですね特別なこれ制限時間になっておりますので結構ギリなんですねこれね。ギリなんですね。奥ね、ちょっと置くよ。よいしょよいしょ。爆弾、起爆弾だ。起爆だ。お願いします。受けるダメージを減少させ、ダメージのリアクションも小さくなります。いった。ゴーゴー。ください。ゴーゴー。誰だ？ボーガン。ボーガンお願いします。頼む。よいしょ。オッケー。行け。これ。アンジェなんか隙を見せてたら隣にいるジャグラスたちが攻撃仕掛けてましたね。こういう大型、そうですね。こういうモンスターでも隙を見せれば小型に群がられると思います。よっしゃ、尻尾切れてる。尻尾切りました。尻尾切ったって俺じゃないけど僕ですね。わお。僕だ、終わらせて来てますよ今不動の装備僕来てます。なのでモンスターの攻撃でもひるまなくなってます。あ、外した。他の方のいけいけ、まだいける。うわ、やばい。なんで俺ばっかり来んねん。生命の封じを使って助けましょう。危ないよ、危ないよ。うわ、やばい、やばい、やばい、ちょっと俺やばい。あー、これちょっと無理かもな。いや、遊撃弾、遊撃弾近い。行け、行け。おー、行った。よかったー。いけた。アップねー。だいぶ地味な。危ねえ。地味フィニッシュ。素材剥ぎ取りましょう。はい。はい。このようにですね、ちゃんとやっぱモンスターハンターですので、クリアした後の剥ぎ取りっていうのもございまして、このような素材を使ってですね、武器防具っていうのを強化していただくっていうゲームサイクルのところは変わっておりません。うん、はい、で、もちろんこれクリア後にですね、また報酬も、もらえますので、その画面だけじゃあ1回見てもらって、はい、終了とさせてもらいましょうか。僕ツタンのこんな感じで、はい、ちょっとイベントっぽいものが出てますけど、はい、じゃあここで終了になります。実況ありがとうございます。Happening here, starting with the release. Would you guys like to talk a little bit about how you're releasing the game? Yes, 2時代からやってるシリーズですけど、今回のワールドでいろんな初めてのことがあったんで、Translation's happening. どういうことがあるんですか？そうですね、今回この PS4 ということでできることもすごくいっぱい増えましたので、もう一回モンスターハンター自体も見直してですね、よりこのフィールド、まずですね一つ特徴的なのは、今までクエストに行ったらフィールド間のロードっていうのが、エリアでロードっていうのがあったんですけど、今回もないです。フィールドに行くと全部ノーロードがないフィールドで遊ぶことができます。Yeah, coming to PlayStation 4 now for the first time with Monster Hunter, there's all kinds of things we couldn't do before. One thing, for example, is we now have this very open map. Beforehand, in the recent titles, you've had little segmented areas. It would load up. Yeah, you have loading transitions. Right. Now there's no loading screens, totally seamless transition-free area. That's great. That's what we really do with the power available to us now. That is amazing. Hi. That is amazing.あとはすごくやっぱりAI ですね、モンスターの AI 感覚っていうのがより増したと思います。We've also got a really great sense of a living, breathing world with the power available because the monsters all have this really intelligent AI and they all have their own kind of desires and interactions. And as a hunter, you're jumping into this world that's kind of going on around you and you can use their interactions and the way they work with and against each other to your advantage in the hunt as well.Right, speaking on that note, using the environment and whatnot, I noticed there was a stealth sequence, and that's something that's never been in Monster Hunter before. So is that going to be something that we can do throughout the entire game? Can we just sneak around before we hunt monsters? PV の方にはステルス要素があったんですけど、はい、これはゲームを通してずっとステルス状態とか使えるんですか？はい、あれはですね、ちょっとね、特殊なスキルみたいな感じになってまして、あれを身につけることによって、まあ、一定時間、ちょっとストレス状態になったりとか、
逆に、モンスターが自分に向かって。The opposite. We've got one that lets you lure monsters towards you. So you've got different options available to you for the strategy and the hunt this time around. And multiplayer is so important to Monster Hunter. I mean, how are you guys approaching multiplayer this time around? モンハンの大きな要素はマルチプレイですけど、今回どういう仕様になるんですか？はい、今回もですね、このクエストにはですね、最大4人まで行くことが可能になってて、もちろん、クエストに行くときに4人で一緒に行ってもいいですし、今までモンスターハンターにはなかった途中参加というのも可能になってますんで、1人で遊んでる時も他のメンバーが入ってきたりもできますし、ちょっと救難信号みたいなのも出すことができますんで、自ら助けてくれみたいな信号も出すことができます。Of course, Monster Hunters previously had this four-player multiplayer system, so you can meet up with your friends and go into your hub and then choose a quest and go out together. But for the first time, we've got drop-in multiplayer. So say you're out on a quest and you're getting into trouble with the monster, you can shoot up an SOS flare, get your buddies to join in way through the quest and get them to help you take him down. So and we saw that in the trailer. Yeah. That is so great. But with that being said, are we still going to have our hunter, right? Could you talk a little bit more about that?今回初めてサーバーが一緒になってて、はい、世界中の人が遊べるんですって、はい、そうですね、今回初めて、発売タイミングっていうのも今まで結構、日本版が発売してちょっと遅れてやっぱ海外版とかっていうことも多かったんですけど、今回基本同タイミング同時期での発売っていうのをワールドワイドで目指してますので、サーバーの方も一つでワールドワイドでも遊ぶことを可能にしてます。 Yeah, this is part of the world concept is that for the first time everThe Japanese and Western servers are all merged into one, so people from around the world can play online together. Not only that, but we're also aiming for the first ever simultaneous launch window for a Monster Hunter game. So in the past, we've tended to release the Japanese version, then there's been at least, a couple of months in between the releases, but we're going to get it out at about the same time, the same window, so you guys can play together as quickly as possible. That is so excellent. Ryan, do you have anything else you want to add? Yeah, I just want any other tweaks to the combat system or things that you guys really wanted to do for World that you haven't done before. 今回初めてできるようになったアクションの調整とかハンティングアクションの新しい要素とかは何かありますか？はい、まずですね、やっぱり基本になってくるところはアクションです。アクションは、今まであった武器種の14種武器種全部入ってます。何か減ってるとかはまずないですと。Well, first of all, just to reassure people who've played the series before, that all 14 weapons from the series are in. So nice. We know that the hunting action is the core gameplay of the series, and we're not going to be removing anything. We're building up on the same base that you guys know from the previous titles. あとは今回で初めてですけど、サブツールとしてここにちょっとつけてるんですけど、スリンガーというものがあって、それでいろいろ使えたりするんですけど。今ちょっと使ってますけど、ある一定の場所にロープを引っ掛けて移動したりとか、できますし、そのフィールドで拾った例えば石とかですね、それを詰めて飛ばしたりすることが可能になります。 You also have this new item called the Slinger. You can see it in some of the video footage we're seeing, but it lets you hook onto certain parts of the environment and move around that way. But you can also pick up like rocks off the groundput them inside and then use it to shoot the rock side and make a strategic element of, distraction. So there's additional gameplay elements that had never been featured before. Awesome. And of course, we got a shout out to the cooking meat on a spit. Best part.